でございます。隙間産業女優の郷田凛です。まさきちゃん、それからかんともちゃん、さきちゃん、あんちゃん、それからあいちゃん、あと誰いるんだ。あれ、あ、みんないるか、言ったか。全然大丈夫だ。あ、そうか、え、二村さんいらっしゃるんですか。あら、ご無沙汰しております。実はですね、ちょっと告知をさせていただきたいので、告知はこの方にお願いしたいと思います。どうぞ。あ、はじめまして、ミスターピンクことピンク映画監督の池島豊です。よろしくお願いします。この度私としてはですね、あ、どうもありがとうございます。初めての自主映画、一般映画を撮りました。原作はですね、腹と蛇など、金箔師として有名な、腹と蛇で、ね、有名な女優さん誰だっけ。壇蜜さんですか。小向美奈子。壇蜜さん、壇蜜さん、壇蜜さんじゃなくて、腹と蛇はもう一人、ほら、杉本彩さんね。ああいうね、グラマーな有名女優さんを縛った有末剛さんの原作です。内容はですね、アダルトビデオ業界を舞台にした、映画です。ただ R18 にはしてませんので、高校生以上見れるようにしてますんで、どうぞ見てください。今年の秋ですね、東京渋谷ユーロスペースを皮切りに、公開予定でございます。ということで、よろしくお願いします。イエーイ。それでは予告編をご覧ください。どうぞ。人間は一生に一度のある時期、愚かなる寄り道をしてしまうのではないだろうか。カズエ、お前、さようなら。これってもしかして。男優の中でも最下層な発射要員だ。夏目ユリアです。男優の皆様、今日は遠慮なく感謝してくださいね。俺たちに挨拶してくれる子初めてじゃないか。そうっすよね。お願いします。私をここに置いてください。バカなこと言ってるんじゃないよ。言いたいこと言うだけで半分は解決するんだよって。そっか。こういうのどうですか、親父男優 Z シリーズっての。 A 級でも B 級でもない Z 級、もう後がない XYZ の Z、 親父男優 Z。